あら、皆さん、お茶会ですか？あれ、雪乃さんだ。なんか意外、雪乃さんってファミレス来るんだ。お茶って言ったらこんな感じかと思ってた。ドリンクバーというものを先日知りましたもので、新鮮で、なんていうの、たしなんでみようかと、かな、わかんない。じゃあ、私らに混ざっていきなよ。ギャルズお茶会、ご招待だぜ。よろしいですか？では、お言葉に甘えまして、相席失礼いたします。紅茶の種類が豊富で楽しみですわ。いい香り、コポポ、ソ、スー。ということで、3ページ目がね、まあなかったんで、まあ終わりまーす。はい、画書更新来ました。SS レア、相原、ゆうきのさんでございます。着々とね、ボイスの実装されてないアイドルがね、来ましたね。かなり来てますね。いいベースなんじゃないですかね。はい、でございますと。いいよね。なんかお嬢様なのかな？ですよね。こんな感じ見ると。この、デレコネを、デレコネ？あ？デレコネ？うん、見ると、そんな感じですね。はい、ボーカル特化でございまして、キュートアイドルで、11秒ごと、中確率でかなりの間、コンボボーナス、12パワーアップグレートナイス、オーバーツンするということでございまして。はい。いいですね。この特技はね、いいよね。シンプルでいいよね。まあ、使いやすいよね。コンセとかさ、ちょっと、コンセとか、まあね、ちょっとね、使いにくいところありますけれども、この特技が一番ね、名前ちょっと忘れちゃいましたけども、この特技が一番使いやすいんだと僕は思います。っていうことでございまして、これあれですよね、その、最初のノーマルかな？ノーマルあれって、かな？そうですね。で、あれ初期のイラストを結構、こう、オマージュ、意識して貼りますよね、この衣装ね。でございますけれども、よきです。よきですということでございますよ。いや、これでさ、まあ、今月はこれで終わりかな。あとは復刻が、待ってますけれども、いやー、なんか、あれですよね。結構ちょっとこう、いつもの流れだったら、今日の画書更新は、まあ3週目とか4週目のアイドルが来る流れだったのかなと思ったんですけども、まあ前回と今回は、ね、最近来てなかったアイドルが来たということでございまして、もうだいぶ減ったんじゃないですかね。まだおるか。まだおるっておるか。でございますので、まあ結構ね、このままのペースでね、ぜひね、まあとりあえず全アイドルかな。全アイドルの SSA をね、まあ出してくれたらいいよね。まあそうすればね、揉め事は少なくなる。とにかくね。とにかく、揉め事は少なくなると思うので、まあね、運営さんにはね、なんとか頑張ってもらってね、まあ、全 SS レアを出してね、まあ皆さんの専用の、ね、衣装がゲットできるだけでもね、かなりね、まあこのゲーム自体が良くなると思いますので、僕はね、本当に、ね、期待するばかりでございます。ということで、ラスト納税を引いてね、終わりまーす。はい。青封筒。真鍋いつきさん、これ持ってないの、俺多分ゲットしてない。やったね。ありがとうございます。ということで、この次はですね、復刻画社ですね。皆さん、がね、待望のブライダル画社かな。ブライダルの3つの画社がね、来ますので、なんだ、ジュエルはね、ほどほどにしてもらってね、復刻ブライドル来て、で、そっからの31日からは月末で、多分4週目のブライダルかな、が来ると思いますので、まあブライダルはね、後輩からね、とにかく、ね、来たらもう発狂もんじゃないですか、ウェディング衣装っていうのはね。なので、ね、誰が来るんでしょうか、ってことで、以上、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。それでは。